ねえ、なに、こういう汁入ってる、汁じゃない、ヤッホーママです。大掃除してたら大変なことになってしまい、亀裂が入ってしまって、今から同じ新しいテレビが来るので、どういう反応をするのか検証していきたいと思います。カエリ、どこだよ、うん、手洗って、うがいしておいで、はい、寒かった、あんま、あっちょっと寒い、ご飯は、ご飯食べる、はい、好きになる、今日どうやった、楽しかった、うん、クソ楽しかった、疲れた、うん、テレビつけた、好きになる、また来ました、スイッチを爆発だね、生まれた戦いは万民と大義のため、これも諦めたくないんです、これは騎士が求めた最後の食材、全てはそのためにこういうやつ、ママ壊れてね、ちょっと待って、こういう映像、うん、プリコね、プリコね、あ、プリコネね、してる、おー、してる、してる、プリティな子猫のこと、猫業界でもプリコネって言うの、でもアプリゲームって書いてある、見て、ここ誰これやったの、時事問題にちゃんと対応できるのか、何これ、シール、どちらがいいんじゃないかっていうのはありました、こう以前から注目していて、あー、注目していて、何これ、ママ、何のシール、なるほどね、押した、めっちゃやばいこれ、なんて言ったこれ、バイデンさんの方がバグってる、なんで、あんまりこうキャラとしての特徴は、まあ、誰かここにやった、なんか、さんの方が際立っていた、トランプさんの方がなんか陽気な感じがありましたね、で、これ壊れてる、ちょっと、どこ、茶碗蒸し2つ、はい、では少々お時間いただいて、じゃあ、卵1つ、卵1個で2人前、3分チンして本格茶碗蒸しの出来上がり、やばいわ、卵1個で茶碗蒸しの素、はい、ここってば、初恋か、そういうの、いいってもだけは、シールやな、学生を応援する状況、また瞬間2位が900回、ソフトバンクが加わり、はい、わかりました、もうスポーツは清水さんです、ね、今日は清水先生、はい、もちろんです、教団からお伝え、まあまあ、演技はいいから、面白くない、まま、見て見て、うちが触ると傷が開くよ、中森俊介です、これ保険入ってる、ママ何どこ、テレビ保険入ってるけど、これ前もならんかった、まあ、こんなこと乗ってない、実はこれ会見に絶対なんか投げたりしたやろ、ぶつかったが、何がぶつかったん、口をはっきり言っていただくと、大丈夫そうとかじゃないから、こっちが大丈夫そう、いいと思います、ちょっと早く、ちょっとちょっと、まあ取ります、さあまずは口をはっきり動かすためにこんな練習です、え、いただきます、よし、こうやって、赤松陽高校から来ました中森俊介です、うめねえ、壊れすぎやろ、さすがに、そんなことないって、絶対ママや、え、見て見てんじゃん、全然わかんの、ねえママ、演技うるさい、こういうシール貼ってる、シールじゃない、シールじゃないって見えてるやん、シースーシースー、なこと言わない方がいいから、これおかしいこの画面、ね、違う、この画面とか言ってもわからん、このテレビ、テレビこうおかしいことって、防線入ってない、サーチャーが変なこと言い出した、もう怖い、明らかに嘘ばれるよ、何を、これは誰がどう見ても傷が入ってる、え、これどういうこと、何これ、なんか貞子が出てくる時のシュワーってなるやつに似てない、これ疲れた、なんかかくれんぼごっことかして、逃走中とか、うん、そうそう、大丈夫そう、なんでキリンもこう動かさないの、怖いの、なんか、うん、怖いの、見えちゃうもんだったよ、中心真ん中見えにく、絶対すーちゃんや、ね、見えにくい、何を保険入ってるガチ、何の、それだけ教えて、じゃあテレビの保険、じゃあテレビの保険に入ってるかどうかだけ教えてみた、入ってるよ、目が悪いんじゃない、テレビつけて早くちゃんとニュース見たいから、こうやったやろ、まあいいよ、マジ見えやん、何を、すげー、やめちゃいけないことだ、かっこいい、あのビビったよな、俺好きだ、誰派、私タイガ好きなの、タイガ
まこちゃん一方。え、モネせんで。はぁ、モネせんでくれんのちで。うちが先に言った女子。ママずっと社長流行ったじゃん。ガチ見に行くんやけど、このテレビ。目が悪くなったやろか。ママ本当におかしい。すいませんでした。私マジ怖いから無理。何が怖いの？あの前急に帰ってきてそういうこと言えるのが怖いねって言ったけど。じゃあさ、ママ何よ。嘘ついてた方は次のネギ塩これでいい？そういうんじゃなくてさ、ネギ塩マジでさ、一生懸命さ、もうご飯も掃除もいろいろ洗濯もしてるんだからさ、なんだ嘘やろ。いや、嘘が怖くするの？ママが怖がりやから嫌がらせ。ママ怖がりじゃない。ママいつもこっちに怖がらせるじゃん。電話消して。確信あり。桜後ろ。桜後ろ。本当に見えないの？桜後ろ。シーモスも見えるって言うじゃん。すー、うん、今じゃ長いのにした。じゃあシャマウシ桜見える？見えるよと。ほら何言ってんのと。ママおかしくないよね。じゃあ仲間って。いや、おかしいっつった今。無理やり、かわいそう。お兄ちゃんどこ行く？お土産は？ねえ、マジ今日ママ眠い。で、お前は一体何を怒ってる？怒ってない。怒ってる。怒ってない。言いたいことがちゃんと言え。言葉にめっちゃかっこいい。普通に。え、これどうやって撮ったの？社長ある人かっこいいなと思うよ。ある人。業績に関する事項をまとめましたのでご確認ください。とりあえずまあ兄ちゃんがね、スーツの。あ、さて、ね、テレビがさ、壊れてるって言ってたら大丈夫？大丈夫かな？知りたい。知りたいよね、そんなことしたらね。あの、ちょっとテレビ見よう。シール外した。何をしている？プレゼントはこちらです。え、もうなってないよ。クリスマスプリングまたはスコーンのどちらか一つを6名様に。絶対シール外してます。なんかちょっと霊的なことにとらわれてる感じ。でも本当に本当やから。だってね、さあちゃんの物が動いたりするわけ。最近怖くない？今日は普通な？テレビめっちゃ普通。お疲れさん。すいません。あの、ママが大掃除するときに、あの、ここにあるここですね、この机を動かすときに使ってしまいます。ねえ、何やったの？え？なんだよ。で、まあ、一応保証期間が6年あったんでいけるかなと思ったんですけど、自分で恋にしたことはできないというわけなんですよ。というわけで自腹でお母さんが。え、びっくりした。びっくりしたけどシールかなって思った。でも私もちょっとだけぶつけただけで、どうしてそう言ってなったのかなと思って。ビビって。本当に申し訳ございません。土下座したい覚悟でございます。まあまあまあ、ね、まあ次から気をつければいいから。もう今新しいの？え、でもごめん、自分もさ3ヶ月ぐらいでさ iPhone さダメにしてさ10万ぐらい払ったじゃん。それさ、しーちゃんもらったじゃん。しーちゃんだけね、やらかしてないの。しーちゃんはトイレ詰まらした。あのね、じゃあみんなやらかしてるね。じゃあドーメイクも。ごめんごめん。あ、いいですか、すいません、申し訳なかったです、本当に。ドーメイクも直そう。でも掃除しててくれてありがとう。え、なんでそういう時にしたの？活用しちゃいなみたいな、自分のしたことを。ちょっと活用できたらいいなと思って、うん、すいません。おかしいやろ、ハーゲン買ってくるのもママが、うん、あ、そういう感じね。急にね、買ってきたと思ったらそういう感じね。ということで、まあ、検証動画だったということで。どうやった？あれ、嘘くさかったもん、なんかシールって思った。嘘くさくない、あんな。あ、そう。ということで、はい、びっくりしました。
せーの、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。バイバーイ。ちょべぐ。